しようか。ハロウィンが近いし、みんなでハロウィンパーティーをしたいな。でも飾り付けとかどうしようかな。あ、そうだ、前にやったウーニーズでハロウィンっぽいものを作ってみようっと。それじゃあ早速やってみよう。前の撮影でペレットを使っちゃったので、今日はこれを使います。オレンジのロックレバーを、これを押さえながら、下に進めて5秒間ギューッと。ペレットできました。どんどん作っていきます。今までこれをするのうまい。何作ろうかな。突然の方。終われた。プレート膨らませました。じゃあハロウィンの動物とかキャラクターをウニーズで作ってみましょう。すごい。行くんだ。タオリンなんかハロウィンでやりたいことある？ちょっと魔女が仮装してるんです。2個とりあえずウニーズだけです。首が落ちた。こんなに使えないよ。もっと前、ハロウィンだからもうちょっとこうしよう。これ可愛いかも。足投げ。よし、できた。私この子が一番好き。3つできました。次はマジックでウニーズに絵を描いてみよう。超血ついてる。魔女できました。私も作ってみました。サオリンこれどう？作ってみてよ。怖い。ちょっとちょっと待って。化け物ですか？次はこれでウニーズに飾り付けしてもらいます。これにしよう。ブーブー見てブーブーせっかくあったブーが消し飛んだ。原宿系のゴージャス。ヘッドブーを見つけました。ウニーズの飾り全部できました。なかなかいいのができたぞ。おーいサオリン。こっちだよ。ウニーズが喋ってたの？実はね、これは魔法のウニーズだったんだ。
魔法なんてあるの？本当さ、サオリンにも魔法の力をお裾分けしてあげるよ。すごい魔女の格好になっちゃった。さらに一つだけお部屋を素敵なハロウィンの飾りにできる魔法も使えるようにしてあげたよ。本でもね、その魔法を使っちゃうとハロウィンパーティーの後に全部元に戻っちゃうから忘れないでね。当？そっか。でもみんなとパーティー楽しみたいし、その魔法使いいのかい？う。そうか。なら僕の後に続いて魔法を唱えてね。ちちんぷいぷい、ハロウィンのお部屋になーれ。ちちんぷいぷい、ハロウィンの部屋になーれ。わー、お部屋がハロウィンみたいになった。さあ、このお部屋で楽しいハロウィンパーティーを開こう。サオリントリックオアトリート。ハロウィンパーティーへようこそ。お邪魔します。すごく素敵な飾り付けだね。あ、ウーニーズも飾ってある。そうだよ、かわいいでしょ。とっても。いろんなウーニーズがあるけど、どれがお気に入り？これ、この子は猫みたいなのを作って尻尾がポイントです。すごいね。とても素敵だね。僕はこれも好きだな。ありがとう。みんなはどのウーニーズが好きかな？コメントで教えてね。じゃあ早速パーティーしよわあ、すっごいお菓子。食べていいの？う。いいよ。イエーイ。美味しいね。おいしいおいしい。お邪魔しました。また来てねー。バイバイ。はあ、なんだか眠くなってきちゃった。むにゃむにゃ。あー、寝ちゃった。あれ？部屋もお洋服も元に戻ってる。魔法が解けちゃったんだ。楽しかったな。来年のハロウィンもまた楽しいといいな。ご視聴ありがとうございます。面白かったらグッドボタンお願いします。